我ともに我とともにシスです。よろしくお願いします。はい、始まりましたガーデスチャンネル。さて今日の企画は何ですか？この抽選箱。スタッフさんが書いてくれたキーワードがあります。その中から3枚抜き取り、はい、その3枚でワンフレーズ作っていこうかなと思っております。歌メロかな。サビでも A メロでもなんか歌う、うん、メロ。ああ、歌うよ。むずいよ、俺ちょっと難易度はちょっと、まあね、まあ、勢いしかないよね。ということで、一発目、もうそこいきます。では、ガーデスといえば、作詞、作曲、やっております。でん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 。ゆうべくんから行ってきたいと思います。では、3枚選んでください。アカペラっていうのは必要ないので。はい。一番最初ね。一番最初、はい。ダダン。美しい世界がなくなる。あ、イエル君好きそう。はい、最後最後はい、これでちょっと待って、むずくない？いきましょう。2番手ふぶき君、行きましょう。はい、ちなみに僕、作曲経験ないんで。作詞経験もあるで。作詞はありますね。何ですか？メロディーがね、思い浮かばないんで、あんまり、はい、一発目、うん、シルク悪魔、あ、なんか、インフンでるよ。インフンでるよ。はい、声は届いてますか？あー、なんかそうなの。これは結構はいはい、考えてください。はい、そう考えます。では、私、シストが考えられます。いっぱいあるな。じゃん。三国志。なんだよ、三国志って。恋は下心、愛は真心。何これ、どういうこと。3枚目、健やか。これ難しいなぁ。じゃあ、そういうことで3枚。どうする？足す？ 3 枚。足りる？まだ結構あるから。もう1枚ずつ足そうか。もう1枚足そう。じゃあ、ゆうるくん1枚。いや、何だろう。1枚足した方が、そうだよ。何か余るよ。はい、ゆうるくん。4枚目。ハーモニー。まだいいか。はい、じゃあ、ふぶき君、4枚目。北海道。一気に難しいなんて。じゃあ、シスコの4枚目。花束。うん、なんかいい感じ。まだあと2枚ずついける。じゃあ、もう一回。いける？いけるいける。これ、めっちゃ長なるよ、曲自体が。大丈夫大丈夫。ここはもう、バンド長い。はい、5枚目。君は太陽。ああ、ちょっといい感じで。はい。愛しさを。ストーリーになってきたね。そうだ。俺。胸の炎。あ、そう。三国志のよ。いいね。はい。どうしよう。あ、まだいけん。もう全部使い切っちゃおう。これめっちゃむずいって、そうなると。はい、はい、6枚目、涙。あー、いいですね。これもでも、涙。単語系いいですね。これも単語系ができればいいんですけど。はい、単語系がありがとうございます。じゃあ、6枚目、愛の歌。あー、これはいい、これはいい。これ、三国志じゃないですか。ビーナス。どういう関係があるんだろうなぁ。あと1回いける、あと1回。あと1回いけます。じゃん。プラマイゼロ。これ締めで一番いいじゃん、締めで。めっちゃいい、締め。はい。感じる。
さあ、こういうのがいいよね、でも。カメのカメが。じゃあ、私、はい。月が綺麗。うん、これ、もう、あ、ちょうど、あと1枚ずつ。1枚ずつやる？これ、サビ、今の、サビ、丸々サビ出しちゃいけないやろ。スーパースハムエッグ、もう最悪、どっちだよハムエッグ。じゃあ私最後、君は魔法使いだった。なんだろうな、はい、まあはい、これで空っぽです。はい、はい、では今からシンキングタイムっていうか、何ていうんですかね、ちょっと考える時間をください。お願いします。では、まず後で。